以前とは比べ物にならない。これなら僕も本気で戦える。な、何？ビル！いや、大丈夫だ。一体何が？ウィル、君がこの声を聞いているということは、どうやら私のウイルスが機能したようだね。人類初の宇宙旅行、楽しんでくれたまえ。行き先は知らないがね。バカな、ウイルスだと？おい、決勝は中止だ。やばいぞこりゃ。実行されました。繰り返します。緊急離脱プログラムが実行されました。まもなく地上側テザーの切り離しを行います。あの、一体何が？緊急離脱プログラムって何ですか？宇宙エレベーターに備わってる機能でな、近くで大規模な事故が起きた時に施設の安全を確保するために一時的に軌道を離脱できるんだ。じゃあ何か事故が起きたんですか？そうじゃない。コンピューターウイルスが仕込まれてたんだ。制御 AI は勝手に緊急離脱を始めちまったんだ。緊急離脱プログラム実行します。自動修正プロセスを実行しろ。アクセス拒否します。くそ、もう一度。起動修正プロセス、アクセス拒否します。ああ、お手上げだ。門松でもどうにもならないの？コンソールからのアクセスが拒否される。よくできたウイルスだ。
おい、地上と連絡は？大騒ぎになってます。そりゃそうだろうな。なんでこんなことに。レポーターなんて引き受けるんじゃなかった。ウイルスがどうにかできれば制御 AI に命令できるんだが。迂闊だった。まさか僕がキャリアにされるなんて。度が過ぎた正義で身を滅ぼすか。だが俺は巻き添えなんてごめんだ。何か方法は。皆さん、お茶が入りました。んだよこんな時に。これはドロシー、アップルパイまで持ってきたのか。宇宙で飲むお茶を楽しみにしておりましたので。よくやったメイドさんよ。はっ、アップルパイお好きでしたか。ああ、アップルパイにはリンゴが入ってるが、ペチャパイに何が入ってるか知ってるか。おいこら門松。はっ、シリコンでしょうか。それは後から入れるんだよ。コンピューターウイルス退治を可能にしてやる。